はい、よろしくお願いします。今回は高校数学数3の三角形の形状丸2をお送りします。複素数平面、今日はねずっとやってきたんですが、一応この動画で最後となります。次から違う章に入っていくんですけど、で最後は問題演習1問ありますので、まずここで1回動画を止めていただいてチャレンジしてみてください。で確認してもらってちょっと厳しいと思う方は、今からね自分が解いていきますんで聞いてもらえたらと思います。いいかな。じゃあこの問題ねまずやっていきますので、どうぞよろしくお願いします。よし、行きましょう。で前回から、まあ、三角形の形状ですね、つまりどんな形の三角形なのっていうのを聞かれてるんですが、前回取り上げたタイプの問題もすごく教科書とかね参考書で見ますし、まあ、この問題もよく、このタイプかの問題もよく出てきます。じゃあ前回と何が違うかっていうと、異なる3つの複素数を使ってます。今回 Z1、Z2、Z3 ね。前回はアルファベータなんで、まあ、2つだったんですよ。それと原点で考えたからね。で同じようにまあ式が与えられてるので、これでやっていくと。じゃあ、 まあ前回みたいに何かで割っていこうかみたいな、 Z1 で割ってみたいな攻め方はしません。ちょっと違うタイプの攻め方をします。じゃあどうするかっていうと、あれをね変形していきます。じゃあまず左辺はそのまんまいって、右辺は Z3 まず分配で配りましょうか。と、こうなる。で、i がくっついてるまず右辺。で、こいつをね、左辺に持っていきます。で、これはある形に持っていきたくって、で、これまず持ってくるから、マイナス iz2。で、こうなる。じゃあどうするかっていうと、右辺をこれマイナス i でくくります。いい、マイナス i で、え、これ i だけじゃダメなんですかってなると思うんですけど、そう言ってもいいんですが、結局たどり着くとこは同じです。マイナス i でくくって z2 マイナス z3 と、こうする。で両辺をこの括弧の中身 z2 マイナス z3 で割ります。両辺をね、で割るから左辺はこいつがまあ上に乗りますよね、もともといるのが。でこれで割るからこれが下に来る、分母にね、こうなります。で右辺は約分されて消えるだけなので、マイナス i が残ると。でひとまずこの形を持っていきたいんです。ここまで作りたい。これがゴールというか、まあ通過点ですね、チェックポイントになります。でその時大事なのがこの右側がね揃ってること。 Z3 ってもちろん違くてもいいんだよ、 Z1 でも構わないんですが、でこれさっきもし i でくくった場合、マイナスがまだ残ってるんで、括弧の中身が Z3 マイナス Z2 になります。割るとね、同じように持ってくると。でも右側が揃ってないんで、じゃあ揃えるために両辺マイナス1かけたりして下だけ入れ替えてみたいな、やらないと右が揃わないんでね。だから結局たどり着くのは同じなので、もしこのタイプの問題が出てきたら、このタイプこうやって割っていくからね、変形して割るから右側が揃ってなきゃいけないんだよなみたいなのを意識してやっていくといいです。でここまで持ってったら、これを極形式、これねマイナス i を極形式に変えます。でこいつは0マイナス i という意味なので、まず r の部分だね、0を2乗すると0、マイナス1を2乗すると1、足すと1、それにルートつけても1、だから R は1です。ちょっとまあ、あえて書きます。R1 ね。で、角度の部分はマイナス i だから、こうなった時にまあ、ここだよね、マイナス i。つまり、マイナス2分の π、マイナス90度です。になる。ひとまず書くと、コサイン、括弧、マイナス、2分の π プラス i サイン、カッコマイナス2分の π で、これで極形式完成となります。じゃあここまでなんで極形式をね作ってきたかっていうと、こっから2つの情報がわかるんです。2つね。じゃあまずどっちがいいか、まあ見てわかるから角度からいっちゃうから、角度、コサイン、今マイナス2分の π で出ました。これはこいつの角度がマイナス2分の π、 つまりアーギュメントのこいつね、 Z2 マイナス Z3 分の Z1 マイナス Z3、
これがマイナス2分の π で、これ極形式でやったところね、そのままね、勉強はねとなる。つまりこれは右かけるかな、つまり各ほにゃららほにゃららほにゃららが2分の π なんです。これマイナス取っちゃって大丈夫です、マイナス90度もね。で、ここですよね。これが PQR なのか PRQ なのか QPR なのかって、そこが大事なんですけど。で、これどう考えるかっていうと、わかりにくい方は、これアルファベットで置いてください。3つ。で、今回置いていくと、P で、ここ R ですよね。ここ Q で、ここ R。で、よくまあ自分後ろからって直しちゃうんで、この Z1-Z3 に関しては RP と同じになります。RP。こう。で、これも RQ と同じ。こうなります。入れ替えるとね。で、これを、こう、もしくは、この順番で読みます。まあ、QRP か PRQ って。あ、ほんまで、アルファベット順に考えたら PRQ のが自然なので、こいつはつまり各 PRQ を表してる。だから、PRQ が2分の π と同じになります。これだけど、マイナスでもこれ取っちゃって大丈夫だからね。90度で OK。まあ、このまま考えて PRQ でいいじゃんって言われたらそれまでなんですけど、まあ、ちょっと後ろから考える癖があるので、まあ、こうやって考えてください。で、もう一個の情報は、こいつの絶対値です。いい？で、また、よいしょ、Z2-Z3、Z1-Z3、こいつの絶対値。で、これも極形式の時にやりましたけど、絶対値つけたものが R と一致します。つまり、こいつは今1なんです。で、絶対値っていうのは分母と分子分けることができるので、切ります。ちょっと今、切る。ね、切る。上と下に。で、下の絶対値。絶対値、Z2-Z3 を両辺にかける。そうすると、左辺はね、分母約分されて消えるので、分子のこいつが残ります。で、こいつ1に下をかければ、まあ、そのままかけるだけなので、こうなりますよね、変形すると。で、これが何表してるかっていうと、まあ、これもさっきと同じように考えれば、P と R。まあ、前から読んじゃってもいいんですけどね、長さは。まあ、これ、長さ、RP の長さと RQ の長さが同じなんです。で、RP も PR も長さ同じだからさ、だからつまり PR の長さと QR の長さが同じって言ってます。同じだからね。絶対値は長さを表しているので。つまり、PR と QR が同じと。ごめんね。これで2個情報ゲットしました。で、ちょっと試しに書いてみましょう。PR と QR の長さが同じと言ってるので、上を R にして、ここの長さが同じです。で、各 PRQ、この部分が直角90度って言ってるから、つまり形はこんな感じ。各 PRQ が90度、2分の π の直角二等辺三角形だったんだね。っていうことが分かったと。なんであとそれ書いていきます。これ残しても書けっかな。書きたいね。つまり、三角形 PRQ だ。PQR だ。PQR はいけるかな。各、こう間違ったら最悪だね。PRQ イコール2分の π。この部分ね。PRQ が2分の π。90度の、ほい、下。あ、入ってる。直角、二等辺、三角形と。ちょっとわかりやすいように囲っておきましょうか。これが答えとなります。まあ、ひとまず前回の動画のね、あの解き方と、このタイプの解き方を押さえておけば、定期テストとかでわりかし戦っていけますので、まず、まあ、ね、こんな感じで押さえておいてください。では、今回は、高校数学、数3の三角形の形状、丸2をお送りしました。最後までね、ご視聴いただきありがとうございました。で、最初にも話しましたが、一応ひとまず、複素数平面のね、単元はこれで終了となりますので、次回また違う章が始まりますので、もしよかったらそっちの方も見てみてください。では、今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。